こんにちは、トレジャーズです。こんにちは。今回はまたなんですけど、開封動画をやっていきたいと思います。はいどうも今回の荷物は私のね、いとこからいただきました。ありがとうございます。ありがとうございます。で、今回はね、なんか欲しいものあるっていうリクエストを聞いてくれたので、そのね、いとこと住んでた時は山形に住んでたから、当時私が子供の頃に山形で食べてたもので食べたいなって思ったものとかをいくつかリクエストさせてもらってます。じゃあ開けていこうと思います。じゃーん。うわ、なんかいきなりわけのわからんもんがいろいろ見えてたらこパスタソース、豆腐乾燥豆腐、アクエリアスポカリスエット。まあ俺はポカリ派や。私もあれこれ殺し合い早速勃発ちゃうか。なんかすごいジップロックいっぱい入れてくれてる。うまいな。ジャガビー。あ、ジャガビーはあれやろ、カルビーのやつじゃん。そううわ、すんごいいろいろ入ってる。これは重いわ。柿の種ね。外れなしやな。これつまみ。これがね、私がリクエストしたやつなんだけど、知ってる人いるかな。ミルピーっていう。この上なんて読むこれ。紅花。紅花。なんかね、山形って紅花が特産なのよ。でも私これがミルピーっていう名前だってことを知らなかった。ピーってなんなの。ピーっつうたらピーナッツやろが。俺雨や思ったわ。あ、違う、これなんかね、ピーナッツにミルはミルクだから。いや、それは書いてあるわ。だからピーなんや言うちょっとさ、これ食べてみない？と。これがね、山形以外で売ってるの見たことなくてさ、ずっと食べたかったの。いいただきます。ただきまーす。止まらんやつね、これね。ミルクでしょ。ミルクとピーナッツでしょ。もうほんとそれ以外例えようがなくない？ミルクやな。あとこれも山形のやつで、これはね知ってる人多いんじゃないかなと思うんだけど、おしどりミルクケーキ知ってる？知らん。世界一美味しいと思うよ、このお菓子。これがもう本当に大好きで、なんなん。これね、ミルクバーみたいな感じ。なんや、ミルク推しやな。さっきも食べてみようぜこれ。おうこれをね、私はちっちゃい頃は山形でしか手に入んなかったから、年2回の帰省の時とかにしか買えないから、もうね、この1枚を3個に分けて3等分するわけよ。で1個ずつ食べるの。いや、今2等分でいいんじゃん。でこれボリボリ食べるのもいいんだけど、口の中で溶かして最後薄っぺらくなったとこをシャクって噛むのがなんなん。ちょっとシャクって噛む。俺が早く食え。噛んだら硬いよ。どう？あ、すごいミルクやな。うまいな。美味しいでしょ。美味しいでしょ。これはね、ほんと美味しいと思う。これをちょっと気になってしゃあない。これを市場に行くぐらいやろ。ドーンと入ってんのに、なんでこれもうこれどかさないと何も出せないぐらい。なんでちっちゃいもんから行くんかな思ったわ。これは麩です。これね、なんか山形では麩って言ったらこのイメージだったんだけど、私ちっちゃい時で、なんか食卓にねよく上がってた麩の炒め物っていうのがあって、それがすごい好きだったの。これをちょっとまた作ってみたいなと思って送ってもらいました。パンや。そうでしょ。フランスパン切りましたみたいな感じだもんね。
完成しました。ふふにいただきまどうす。ぞ。美味しい。おお。いただきます。飯進むわ。進むね。ちょっと味付け濃かったか。うん。こんな感じ。でもなんか田舎で食べてたやつの方が美味しいな。味付けかな。いやうまいわ。あ、よかった。いっぱい食べていっぱいあるから。この辺も山形のやつだ。山形県産果汁ってことか。ラフランスとさくらんぼ。これはなんか普通の果汁。ケイスケさん嬉しいんちゃう？グミハマってるから。もうグミあったらグミばっか食べるもんな。ちょっとせーので一番欲しい味押そうぜ。せーの、これ。お、分かれた。いいよ。ええやん。せーの。これ。お、綺麗に分かれた。すごい綺麗に分かれた。鰹節パック、切り干し大根。いっぱいあるからどんどんいっちゃおう。お茶漬け。きたー。めっちゃ嬉しい。うどんスープの素。関西風やね。そう、私ねこれで茶碗蒸し作るのが好きなの。うわ、きたー。ずっと欲しかったやつ。煮物の具、ひじきと春雨。多いお茶、ほうじ茶、海苔。ラーメンの具、味噌汁の具。すごい。こういうやつ。ちらし寿司。あ、ちらし寿司の素。あ、味噌汁きたー。最近ね、なんか売ってなくなっちゃった。そうやな、見えひんな。見なくなっちゃった。レトルトカレーです。ボンカレークック。何クックって？わからん。具材は自分で肉とか。あ、だからクックするんだわ。さあ、わかるやろ。ふりかけ、おにぎりの素か。あとは麺類が入ってる。うどん、そうめん、そば。北海道うどんだって。北海道ってうどん有名なの？なんかあんまイメージなかったね。なあ、ひっぱりうどんだ。何それ？なんかひっぱりうどんってさ、山形。納豆で食べるやつのことひっぱりうどんって言わない？納豆とサバ缶。でもこれってさ、だから要はそのひっぱりうどん用うどんってことでしょ？いや、まあそうやな。すごいね。芋煮。あ、山形の芋煮。こんなのあんの？芋煮って何やったっけ？里芋。うわ、嬉しい。麻婆ナス、そぼろ丼、中華丼。でも完全にこれや。おっとー。うわー、どれがいいかな。それは麻婆ナスやね。とうどんスープ、鶏ガラスープ、コンソメ、本だし。あ、来た。めんつゆ。このまま飲めるやつ。飲まへん。何これ？中濃ソースの。あ、何この形？醤油。来た。これこそ飲めるじゃん。あ、飲める飲める。焼肉のタレ。これはもうストレート。油まで入れてくれてるよ。油。味の素のマヨネーズなんてもう十何年ぶりだろう。朝揚げ、味噌汁だ。スライス椎茸。来た。沼に。沼に。もったいないわ、そんな。もったいないな、こんなん。すりごま、からし、わさび、ネギ塩、生姜、柚子胡椒、にんにく。あとは粗挽きマスタードきた。私さ、これさ、ずっと欲しかったの。マスタードがなんかさ、中古で売ってないんだよね、粗挽きのマスタードって。全ストア探したけどなくて諦めてたの。これなんだろう、白玉餅だって。粉でこねなくていいんだ。これ切って煮るだけでいいんだって。赤飯も来た。あ、好き赤飯。ちいかまー。いただきまーす。ちいかまでーす。間違いないな。うまいな。またカレー来た。これケイスケさん用ちゃうか。コーヒー。美味しいコーヒー飲めるわ。あ、これもだ。あ、これカフェラテだ。私も飲める。と、サランラップ。それ海頼んだんちゃう？頼んでない。でもしかしたら、なんか動画見てくれたのかも。海外のラップ切れにくいみたいな。ほんまにストレスやでな。みたいな。俺もすごい嫌。キシリトールガム。3色。これは、重いよな、そりゃな。重いな。よく送ってくれたよ。銀色のやつ。出た。9%。ストロング。あ、これケイスケさん用に火をで。プレモル。プレモル好きやね。うまいよな。なんか前言ってたよね、プレモル好きって。ハイボール、焼酎ハイボールレモン。
レモンチューハイってことか。美味しそう。7 7パー。以上です。ありがとうございます。ありがとうございます。じゃーん。じゃーん。以上です。すごいな。すごいね。すごい量。はい、ってな感じで、今回は、開封動画でした。ありがとうございました。ありがとうございました。またねー。バイバイ。こんにちは。こんにちは。トレジャーズです。あ、かぶっちゃった。ごめん、もう一回。こんにちは、トレジャーズです。こんにちは。今日はですね、第4回開封動画。今回もですね、1回目、2回目にいろいろ送ってくれた同じお友達が送ってくれました。ありがたいね。ありがたいです。今回は、なんかリクエストしたんだ。なんかしたような気がするね。私はね、1個してるんだけど、入ってるんじゃないかなと思います。では、開けていきましょう。はい。じゃーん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 。ちょうどこっちやったな。たまたま。お手紙が。これが手紙？ちゃうかな？これやろ。あ、ほんとだ。海ちゃんへって。なんかメッセージカードなんだけど。あ、お手紙やったわ。ハッピーバースデーって書いてあるやん。いや、7月ですけど。早すぎんのか遅いのかちょうど間、まあ間でもないけど。これ後でゆっくり読ませてもらいます。これもお手紙。お手紙です。お、書いてあるね。ありがとう。じゅんちゃんとなおちゃんからね。よし、では順番に見ていきましょうか。はい。なんか初めて見た。ごぼう天うどん。だって。ダン。ハワイアンサワークリーム味だって。ポテチ。あ、堅揚げっぽいよ。あ、へえ、こんなん初めて見た。なんか今回はいろいろ新しいな。豆乳サンドビスケット。きたきた。ちょっとこれ持って。きたきた。私の大好物。じゃがりこ。じゃがりこでーす。明日食べようぜ。これはもうケイスケさんのだから。これもケイスケさん。これもケイスケさんのだから。ありがとうございます。グミ。あ、これや。これじゃない多分リクエストした。あ、焦ったかな。シゲキックス。あ、そうちゃうか。うん。これを、目覚める酸っぱさ。よだれ出てきた。俺これやわ。せやわ。ウェイパー。ウェイパー。そうだ。頼んでた。これで焼き飯とかスープ作んねや。せやな。あ、これ何？かわよ。チョコエイド。かわいいこのパン。なんか注射器のチョコと、絆創膏のチョコと、カプセル薬。かわいい。なんだこのおしゃれなの。焼き鳥缶、サバ缶。サバ缶。きたー。私が何度も開封動画で美味しいって言ってる布袋のつぶ貝です。これもうほんと美味しいからみんな食べてみて。うまい。チェダーチーズプレッツェル&ナッツミックス。酒やな。もう当てばっかりやねん。だって私やってだからつまみばっかりやねん。ほんま。いぶりがっこ味のおかき。燻製したたくあんの味のおかきってことでしょ。あー嬉しい。何それ。芋けんぴ。あ、芋けんぴ。塩だって塩味。芋けんぴ。うん。絶対美味しい。私これリクエストした。これケイスケさんのリクエストやで。あ。開けて。天狗のビーフジャーキー。ビビンバの素。チヂミの素だって。うわ、ニラ欲しいな。入ってんじゃん。ちゃうやろ。粉とタレ。あんこ飴だって。薄皮飴であんこを包みました。薄皮飴ってなんだ。薄い飴ってことですね。ああ、そういうことか。物理的なね。普通のあんこ入ってんのかな。あんこって書いてあるよ。生あん。嘘でしょ。本当に。あ、開いた。開いたで。これはね、はい。もうこれ今すぐ食べたい。私のリクエスト。やわらぎメンマ。大好物。これ食べたことないけどなんかめっちゃうまそうやったから。リクエストしたやつ。ニンニク背脂。ケイスケさんっぽいわ。ラーメン、チャーハン、鍋にやで。ストレートでもいけるんじゃん。
あかんってなめたけなめたけ。嬉しいなんかこれだけカルディなんだカルディ。カルディってなんかスーパーみたいスーパーなんだよ、へーなんかおしゃれなスーパーな。怒りみたいな。なんで怒りスーパーって知らんなんか関西では多分怒りスーパちょっとこう高いー成城石井みたいな感じ成城石井が分からない。知ってるこれいぶりがっこタルタルソース知ってるこれなんか私ネットで見たあれの代わりにそうあれの代わりになあれねピクルスの代わりに多分いぶりがっこないそういうことやろピクルスも入ってるわでもスモークチーズビスケット美味しそうなんかこういうのもカルディっぽいやっぱあれやなチーズとか多いなやっぱり海の好きな、好きだから辛味噌タンメンだって22年4月20日いけるこんなん半年過ぎても食べるわ全然大丈夫。なんでお家で簡単チョコバナナ多分バナナはこっちで買えることやろな。バナナはそうなってるからなおしゃれっぽいパテパテやいぶりまた違うわイベリコやうわもう明日に食べたいけどさこれ持つからさもったいなくて食べれないよねそれはもう後回し3 3年が年も持つもんちょっと3年持つからやな4年経った時に食ったらええ。せやな茎わかめ定番安定の安定のカルパスうわ釜飯いいたけのこ持ってこれねネットで散々見たやつだ銀色のやつこのバコってそうやな全部外れるやつやなそうパコって蓋が外せるやつうわ私これすっごい気になってたんだよねこれは気になってたな俺も冷蔵庫で冷やしてお飲みください12度以上は吹きこぼれだってうわ楽しみめっちゃ嬉しいでもうこれはそれがなもうこれが私のリクエストというか私がね買ったやつ私が買って友達ん家に配達してもらって送ってもらいましたダンモーニング娘。トゥートゥー福村みずきちゃんの写真集でーすイエーイどうかわいいちょっと後で噛み締めを堪能します後で噛み締めてくれやなんか今回何も食べてないねなんか食べてみるなんか食べてみようかどれがいいグミかグミかなんか気になるのにしようよいやまあええけどよあげてみさいいよやってみるいやまあちょっとやめとくわやめるんかちょっといただきまーす試食うまいどう背脂豚骨やわいやニンニク下手くそか背脂豚骨やわこれか、これやいや一緒やな緒いいええよどうした酸っぱもう見てるだけでジャブジャブや口の中すごいぞこれどんどんよだれ出てくるちょっと俺涙出てきた私もなんで酸っぱいと涙出るんだねこんな感じでしょうかありがとうございます並べようじゃーんじゃじゃーんありがとうございますありがとうございますいっぱいだねはいというわけで今回は私のお友達からのプレゼント開封動画でしたいただきまーすいただきまーすじゃあ開けましょうかうわうわなんか全然見た目違うほんまやな泡一個もあらへんやん泡ないこっち何がいけなかった乾杯乾杯おうまっうまっ
グイグイいってまうな。うん。あ、そうかも。温度が低いと泡少なめって書いてある。そうやろ。あ、普通のビールがそうや。私逆かと思って冷やしちゃった。冷凍庫で。読めや。これめっちゃ書いてあるやん、なんか。できると思うけど、そうじゃなかったらさ、ラインワークなんてしないじゃない。だって行って帰ってこないもん。分からへんけど、オタク気質のような気がするんだよね。まあそれはそうだろうね。まあ大体テックにハマる人なんて全員オタクだよ。2本目これが私のいとこが送ってくれて、プレモルでーす。とこれはロックスさんからもらった韓国のビール。いただきまーす。いただきまーす。うえよし、じゃあそれをいただきますそれを飲み終える頃には俺帰るわ。これはいとこからもらったやつ。焼酎ハイボール。じゃーん。じゃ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 ん。はい、いただきます。何や。あ、これはなおちゃんとじゅんちゃんが送ってくれて9%やで。る。いただきます。もうさ、わかんないのよね、アルコールの強さなんて。